してやるぜ。加減はできないぜ。行くぞ。魔物なんかに負けてられるか。ここが勝負。その姿を表せ。私の役目は王子を守ること。負けられぬ。
そんなところにいていいのだ。増援このままでは囲まれてさせん。さあ、バルディアのや見つけた。なぜ民間人が。しつこいです。あの人状況はわからないが、強くなったことを実感するな。
まだ出てくるのか。しかし、わかっている。陶器の渦よ、巻き起これ。